はい、ビーフオブラの皆さん、こんにちは、こんばんは。サウンドプロジェクトイザーキタです。ドラムのサンです。ボーカルのアクタです。はい、ということでサウンドプロジェクト、今、ユースさんで収容してもらってますので、ありがとうございますなかなかね、こうやって、表で発信することとかが、ライブがなかなかないというか、一本一本、その分貴重なものになって、コメントもまた一本一本大切なものになってるんじゃないかなと思っております。そんなサウンドプロジェクトウィズアクタですが、1月18日に CD がリリースされます。テトロ牢獄を鼓動としてどうとするのか、はい、ということで、どうという動くというものがそのキーワードになって、躍動感という一枚になってるんじゃないかなと思います。心に、ね、何か潤いだったり刺激が欲しい人がいたら、ぜひ触れてみていただけたらなと、はい、思っております。そして、今ねこれを見てくれてるということは、ビフのサイトも見ていただけてるんじゃないかなと思うので、インタビューの方も、読んでいただければ、俺だったりアクターだったりゲストメンバーの思いというものが、言葉になって詰められているので、ぜひご覧いただけたらと思います。はい、ということでありがとうございました。またお会いしましょう。